巨人、坂本勇人さん、天才にしかできない打撃理論。全球山を張る、球種球速コースによってフォームを使い分ける基本アッパースイング。一番大切なのはポイント、インパクトゾーン計測でトップクラスの長さ、後ろを大きくスイングアーク意識、左脇は開けろ。坂本がゴリゴリの理論派とは、高橋由伸理論よりは理解できる。コーチとして有能そう。なんか大谷とそっくりやな言ってること。天才でくさ。電球読み打ちタイプか。データちゃんと読み込んでるタイプやな。フォーム使い分けすぎやろ、器用やな。読み打ちでアベレージ残せるんか。読みが当たった時にほぼ 100% で捉えるからやろな。坂本ってマジでピッチャーに合わせて変えるよな。人間のコミュニケーションと同じやね。阿部はフラレボアッパー指定派なのにな。なんだ、ただの天才か。誰さんのフラースコ。理論派ってマジで指導者として期待できるよな。理論派言うても習ったところであの内角打ち真似できるかな。あれは切って締めろ締めろ言われてきたんだけど。坂本って足上げたり上げなかったり、その時のコンディションや相手投手とか状況に合わせていろんな打ち方できるのがすごい。ご視聴ありがとうございました。話題の野球情報をお届けしていますので、チャンネル登録をよろしくお願いします。